はい、お待たせしました。日立の足利駅が終了します。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。このバスは、筑波大学病院、筑波センター、UX 筑波駅、二宮中央、イオンモール筑波経由、日立ロー宿駅行きでございます。次は、パラセンター前、パラセンター前でございます。次は、第2エリア前、第2エリア前でございます。関学リエゾン共同研究センターでおいでの方は、こちらでお降りください。発車します。次は第3エリア前、第3エリア前でございます。発車します。次は第1エリア前、第1エリア前でございます。お待たせします。次は大学会館前、大学会館前でございます。お降りの方は近くのボタンを押してこちらに入ります。なお、進行中、やむを得ず急ブレーキをかけることがありましたらご注意ください。
次は筑波大学体育芸術専門学分校前でございます。次は白砂学生宿舎前筑波技術大学総合医療センターでございます。運賃はお降りの際お電気の料金箱に整理券とともに釣り銭のいらないようお入れ願います。次は追い越し学生宿舎前追い越し学生宿舎前でございます。素敵な旅をあなたに関鉄観光バスは安全と快適を乗せて走ります。ご旅行のご相談観光バスのご用面は最寄りの関鉄観光営業センターです。筑波大学病院入り口筑波大学病院入り口でございます。各便でおいでの方はこちらでお降りください。お降りの方はお客様でお知らせ願います。なお座席におかけの方はバスがよく止まってからお立ち願います。次は筑波メディカルセンター前筑波メディカルセンター前でございます。車内
や体の不自由な方に席をお譲りくださるようお願いいたします。関東鉄道では東京駅、羽田空港、成田空港行きのバス、そして京都、大阪へ夜行高速バスを運行しておりますので、ぜひご利用ください。詳しくは最寄りの営業所にお尋ねください。次、止まります。バスが停車し、扉が開いてから席をお立ちください。はい、メディカルセンターです。次は筑波大学殺害エリア前、筑波学院大学でございます。次は東小学校、東小学校でございます。つくば中央警察署からのお願いです。交差点での事故が多くなっています。車の時も歩く時も安全を確かめて通行してください。つくばエキスポセンターへお越しの方はここでお降りください。Passengers for Tsukuba Expo Center, please exit here. 止まります。バスが停車し、扉が開いてから席をお立ちください。はい、東署の方です。はい、どうします。次はつくばセンター ES つくば駅、つくばセンター ES つくば駅でございます。一人一人におこせる。個別指導なら降りずつ、先生一人に生徒2人まで。成績保証。個別指導なら降りずつ、学園西交差点スタジオアリス隣です。つくば建設ルームはこちらのバス停から徒歩2分。ヨガホール隣、つくばセ
タービル2階です。建設にご協力お願いいたします。次、止まります。バスが停車し、扉が開いてから席をお立ちください。はい、筑波センターです。はい、これ。はい、発車します。どうします。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。このバスは二宮中央イオンモールつば津 AC 方向経由日立の津駅行きでございます。次は中央通り行きでございます。次は小野崎南でございます。お降りの方は近くのボタンを押しておやめ願います。なお、進行中やむを得ず急ブレーキをかけることがありますからご注意ください。関東鉄道では東京駅、羽田空港、成田空港行きのバス、そして京都大阪へ夜行高速バスを運行しておりますので、ぜひご利用ください。詳しくは最寄りの営業所にお尋ねください。
新井東新井南でございます。つくば中央警察署からのお願いです。ショッピングセンターや駅付近での自転車の盗難が多発しています。自転車を盗まれないために二重ロックを心がけましょう。次は二宮三丁目でございます。運賃はお降りの際、お出口の料金箱に整理券とともに釣り券のいらないようお入れになります。次、止まります。バスが停車し、扉が開いてから席をお立ちください。はい、二宮三丁発車します。次は二宮中央でございます。素敵な旅をあなたに。関鉄観光バスは安全と快適を乗せて走ります。ご旅行のご相談、観光バスのご用電は最寄りの関鉄観光営業センターへ。次、止まります。バスが停車し、扉が開いてから席をお立ちください。はい、二宮中央です。次は東方公園でございます。次、止まります。バスが停車し、扉が開いてから席をお立ちください。はい、両方向です。発車します。
所、気象研究所でございます。お降りの方は、近くのボタンを押してお知らせ願います。なお、進行中、やむを得ず、急ブレーキをかけることがありますから、ご注意ください。発車します。次は環境研究所、環境研究所でございます。疲れたかな。東方ランドバーでございます。整理券、回数券は、お下に丸めたりしないようお願いいたします。
でございます。携帯電話をお持ちのお客様にお願いいたします。車内での携帯電話のご使用は他のお客様のご迷惑となりますので、ご遠慮くださるようご協力をお願いいたします。発車します。次はイオンモールつくば、イオンモールつくばでございます。次、お参ります。バスが停車し、扉が開いてから席をお立ちください。はい、409です。次は
観光バスは安全と快適を目指して走ります。ご旅行のご相談、観光バスのご用件は最寄りの関越観光営業センターで。
急航空、京急航空にございます。お降りの方は近くのボタンを押してお知らせ願います。なお、座席におかけの方はバスがよく止まってからお立ち願います。次は中根北でございます。ご乗車ありがとうございました。次は終点北広福駅でございます。お降りの際は車内に忘れ物、落とし物のないようお願いいたします。内戸警察署からのお願いです。歩行者の斜め横断や路地からの飛び出しは大変危険です。渡る前に左右の安全をよく確かめてから渡りましょう。お降りの際はバスがよく止まってからお立ちください。
はい、ご乗車ありがとうございました。終点日立の助駅です。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。イヤホンをつけてください。